ということです。はい、今日はですね、ちょっと丸図作ってみたって感じなんですけど、赤黒白。まあ、テーマ的には最近ちょっとサヒーリが、なんか流行ってるというか、まあ、最近って言ってまあ2日ぐらいしか経ってないですけど、今日で戦争。サヒーリでまあね、トークンをなんかタップしてドローして、で、その手振り出てきてみたいなとか、とりあえず横にいっぱいトークンクリーチャー並ぶ、あれ、出すのはまあサヒールじゃないけど、なんだっけ、イゼットの2マナのやつとか、あと3マナ飛行の天空なんとかの青マナのやつとか、からあちこちクリーチャートークンいっぱい出てくるみたいなデッキが結構増えてるの見たんで、まあそれに対抗してみたいなやつです。で、まあ、苦難の回、こいつ、まあ、とりあえず優秀なんで、とりあえず2マナ、22で、1マナでバグ一時修正受けれるっていうね、まあ、こいつとりあえず入れて、で、まあ、この強大な中の終焉、これマナ総量が3以下である全てのアーティファクトを破壊するっていう効果がある赤マナの総サリなんですけど、まあ、こいつを4積みしてますと。で、まあ、最悪プレインズウォーカーにもダメージ与えれるっていうところで、まあ、こっちも結構プレインズウォーカーデッキみたいなほぼ感じなんですけど、まあ、プレインズウォーカー並べても一応ダメージも与えられます、クリーチャーに対しても。で、ですね、この機械化戦、これで出てると赤パーマメントが、与えるダメージ、赤パーマメントか赤呪文か、発生源1つが与えるダメージプラス1されるっていうやつなんで、まあその偶話のトークンでまあ殴ってっていうことはあんまり考えてないんだけど、まあそういう場合でも一応ダメージプラス1されたりとか、あとこれの3点ダメージが4点ダメージとか5点ダメージとかなって、まあ最近あれっすよ、トップレアのファイレクシアのなんとかっていう機械のやつ、あいつとかライフルーズの なんだ、あれがついてるんで、誤報がついてるんで、まあそういうの関係なく全体ダメージとか、まあ、飛ばせれる状態をちょっと作りつつですね。まあ最終的には苦難の影で殴って終わりとか、まあこの辺で、出した、クリーチャートークンで殴って終わりみたいな感じにしたいなと思ってます。はい、とりあえずまあやってみましょう。さすがにマリガンっすね。ああ、まあ一旦ソリ。ああ、カタンかーい。そうなんですよ、ね。まあ、なんかサヒーリメタルとか言いつつ、結局 BO1 だとどうしてマーグロ出てくるっていう。BO3 やるか。で、いけ、まあ、赤タンカード捨てられたらさすがにきついだろうから、ベリアナ殴ってくるでしょう。あ、殴ってこないんだ、なんか勇気のある行動だな。これもいらねえな。ああ、いるか。じゃあ今打つべきか。捨てさせて。フェニックス。フィーチャー相手しかないっぽい。ほら、行け。なんかこの能力あんまり知らない人結構いるんだよね。対戦してて、なんかこいつ爆のスタジオが爆発するみたいな人結構いるっていう現象が。
生してますね。あんまりやりすぎない方がいいかな。2位ぐらい残した方がいいかな。いや、いいか、どうせ相手ハンド詰まってるだろう。落ちてあるしな。この乗せて殴るとき超気持ちいいから。全然良くはないけど、出しといて、うわぁ、あ、少々お待ちください。死んでた。自動でテレビがついちゃった。ちょっと最後どうなったんだ。あれか、チトー君出して回したけどみたいな話か。はい、若田には勝てましたね。もう一回ぐらいやりましょう。さすがにキープしてた。前やばそう。カメランも4枚入れてるんだけど、なんでこんなスローランドばっかり来るか。オルゾフ、エラス、いやエラス出てくると思ったわ今。じゃあもう心出しちゃおうと。まあなんか摂氏がね、摂氏クリーチャー今回仕事するからな。出た出た出た。3点ダメージじゃない、ここは。ここはまあそうでしょう。これ5マナになったん痛えな。エラス殴ってくる。そっちか。おっかれるかな。ちょっとソリに出しますか。どうなんだろうな。先掃除してからの方がいいんかな。でもなんか、エスパーだからな、地味に。どうすっかね。でもアーティファクト系じゃなさそうだから、とりあえず3点バーンは飛ばしたいな。どうしましょうか。ちょっと悩むな。とりあえずドローするか。ドローして相手の殴り先を見てから考えるといいでしょうかね。No cost is too great to
savagery. それに使い慣れてるんだよ。そういうデッキか。ブロックはしない。まあ一応これで逃げれるからね、こいつだけ。全追放全追放よやばくねこれラタトラピック恐るるに足らず。まあお前も追放だよ。苦難の影一人でし一人でやってるゲームやばいんだけど。あーミスター、ちょっとあれかな、置いといた方が良かったかな。マナ、まあいいや、もう一匹いるし。お前がお主か。まあどっちでももういいよ。まあ起動能力が結構きついな。赤の8000円。いや、これは置いときたいな。もう時計いらねえだろ。おい。さあ、選びたまえ。これの起動能力に重くなってんのがいて。そして。さあ、これって。ちょっとだけ殴るか。うえ気づかなかったね今。出しとくか。本体塾ないだろ。きっと。だーちょっと待ってそれはちょっと待って。いやいや、こいついたらなんとかなったんじゃないの。あ、でもそうか。これでないクエリック探らないといけないのか。危ない危ない危ない。クレリックレッキでしたか。あ、そっか。こいつらが出てる時点でもう気づくべきだったの。ラタドラもいましたと。なるほど。あ、そっかそっか。そうだよね。クレリックです。はい。まあ、そんな感じで、まあ、ちょっと、なんだろう。先入り、メタリたいと言いながら、なんかこいつ一人で、大仕事して買ったみたいなデッキになってましたね。はい。プレインズウォークは全然仕事してなかった気がする。はい、そんな感じでした。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。越えていけばいい。どんな